船がやってきた。これから乗船するフェリーです。なんか陸地に突っ込んでくるみたいだね。この角度から接岸を見れる場所はなかなかないので珍しさがあります。おはようございます。ここは徳島南海フェリーターミナルです。今日はフェリーと電車を乗り継いで大阪まで向かいます。なんかいいフェリーだね。南海フェリーは鉄道連絡をしているフェリーです。ここ徳島から対岸の和歌山まではフェリー、和歌山からは電車と接続して大阪難波まで連絡します。南海では鉄道連絡の利用者向けにスキップという割引切符を販売しています。通常乗船料が2500円ですが、フェリーから乗り継いで大阪まで行っても2500円というお得な切符です。徳島から大阪への移動では比較的安く移動できる便利な方法です。ゆっくり迫ってくると迫力があるね。バーランプが開くみたいです。後ろの方ではボーディングブリッジを接続しているね。だいたい30分後には再出発なので淡々と作業を進めている感じがあります。岸壁で作業している人が小さく見えてくるね。この船は総トン数2825トンと長距離フェリーほどの大きさはありませんが、こうして間近で見るとやっぱり大きいですね。そろそろ徒歩客が下船してくると思うけど、私たちも乗り場に行った方が良いんじゃない？そうですね。ハッチが開いたら私たちも向かいましょう。間に合うのかな？南海フェリーでは乗船を締め切る時間が出発時間のようですので、徒歩乗船の場合はそこまで時間がギリギリではないんですよね。ってことはあと30分くらい時間があるんだね。それとボーディングブリッジが接続されても下船が終わるまでは乗船できませんから、これくらいで向かうのがちょうど良いはずです。ターミナルにやってきました。まだ営業時間前だけど売店もあるんだね。なんかパネルもあるね。南海フェリーの公式キャラクターの2人ですね。売店ではグッズも売っているそうですよ。受付で切符を購入して2階の待合室にやってきました。ちょうど乗船開始したところみたい。うさぎちゃん、こっちにゲームがある。とても簡素ですね。1個は故障中って書いてる。とりあえず乗船していきます。連絡通路はよくある感じだね。船も見えているからすぐ乗れそうで安心だよ。連絡通路って良いね。ワクワクする。船が大きくても小さくてもこれから乗るんだって思うと楽しくなってくるね。切符を見せていよいよ乗船です。この船はボーディングブリッジから少し船内が見えるみたいです。乗船で一番楽しくなるところだよね。さあどんなエントランスでしょうか。はいって書いてるよ。ここは絨毯スペースみたいですね。ゴロ寝できるね。結構区画がたくさんあるね。隣の部屋は机とテーブルがあります。自動販売機もあるし、簡単な食事スペースみたいな感じかな。あ、窓側席にはコンセントもあるみたい。売店はないみたいだね。一応スペースはありますが長期休止中みたいです。自動販売機を使ってくださいって書いてる。自動販売機は飲み物の他にはカップ麺とお菓子がありますね。値段はフェリー価格って感じかな。あとはアイスの自動販売機だね。この辺りは定番ですね。乗船時間が2時間と短いので困ることはなさそうです。もう少しで出港なのでデッキに出てきました。ボーディングブリッジが切り離されていくね。この瞬間は儀式みたいな感じでいつも見守ってしまいます。港ごとにボーディングブリッジの構造も違うので、見るたびに発見があるのもまた良いです。ここのボーディングブリッジはワイヤーで吊り上げて格納するんだね。なんか遊園地とかにありそうな感じ。結構軽そうに動きますね。船尾では自動でもやいが解かれています。ポロッと外れる感じなんだ。これ徳島港では見たことあるのですが、他の港にも導入されていたりするんですかね。ゆっくり後ろに進み始めたよ。出発だね。徳島港では入り船着岸なので出港時に向きを180度変えます。町を離れる前に徳島市街を一望できるので旅情があるんですよね。船尾を見ると水流で海面が波立っています。この感じはプロペラの逆水力でしょうか。斜め前方に水が流れていくのが見えます。船の力強さを感じられるので見ていて楽しいです。90度ほど旋回して尾山が見えてきました。ちょうど徳島市街地を見下ろす位置にあるので、新町川の奥にそびえる姿がよく見えています。煙突のような赤白の塔は末広大橋の主塔です。もう少し上流にはヨットハーバーなどもありますが、下流側の倉庫が並ぶ光景も港らしさがあります。最近港として使われるようになったからか、あんまり古い感じはしないんだね。
小松島港を見たことがないのでわかりませんが、歴史を感じる景色ではないですよね。回りきったね。どんどんスピードが上がっていくよ。少しずつ引き波が見えるようになってきたね。遠ざかっていく陸地も面白いけど、こうして変わっていく水面は進んでいる感じがして楽しいね。少し進むと新町川大橋をくぐります。この船よりも全然高い場所にあるよね。桁下高さは28メートルあるそうです。南海フェリーは難なくくぐれますが、オーシャン東急フェリーもくぐれる高さがあるのかもしれませんね。この橋は自動車道の橋ですが、フェリーにとってもアクセス面で便利になりそうですよね。さらに先にはオーシャン東急フェリーのターミナルが見えています。今8時過ぎだから、もう少しでやってくるんだよね。こうして見ると、とても簡素な作りだよね。奥の方にトラックが見えるので積み込まれるんでしょうか。結構いるね。ずらーっと並んでる。これが多いのかはわかりませんが、不当いっぱいに並んでいる感じは活気があって安心感があります。積むものが多い方がフェリーにとっても良いよね。この時間は東京行きの貨物なのかな。もう少し遅い時間だと九州行きなのでまた違った景色を見れそうですよね。案外九州行きのトレーラーももう止まっていたりして。高校の赤い灯台が見えてきました。徳島港はフェリー埠頭もあるけど案外小さいよね。最近になって作られたというのもありますが、地形的にまっすぐな海岸線なのでこれくらいしか作れなかったのかもしれませんね。立地は悪いですが隣の小松島の方が立派な港に見えるんですよね。この灯台を越えたら出港になるのかな。文字的にはここが港の端なので出港でやってると思いますよ。じゃあ出港。少し進むとまた和歌山へ向けて転進するようです。少しずつ曲がり始めたね。ここで向きを変えた後は和歌山まで基本的にはまっすぐ進みます。この曲がっている感じは結構楽しいよね。ぐおーっと力を感じる。船内に戻ってきました。この船はいろいろなところに装飾があって面白いね。謎解き発見みたい。船名が藍なので徳島の藍染めに関連したものが多いんですかね。藍染めって使うもののイメージがありましたが飾るのも綺麗ですね。船の前方には椅子席がありました。ここは人が少なくて静かですね。窓はありますが座席から景色は見えないですね。座席は阿波踊り柄なんだね。なんか手が込んでいるよね。先端の窓から覗いてみましたが景色はほぼないですね。全面展望はグリーン席から楽しんでくださいって感じでしょうか。この船にもゲームコーナーがあるみたい。クレーンゲーム2つだけど、なんか嬉しいね。ずんだもんがいる。船の後ろの方にも自動販売機があるみたいです。お酒は購入できないようになっているみたい。窓際の席にやってきました。今日は海が穏やかなので揺れもなく、とても順調な航海です。あと20分くらいで和歌山港だね。そういえば大阪と徳島の移動方法ってこれ飛ばす以外にもあるの？大阪から徳島へは海を渡る必要があるので、船以外では淡路島経由のバスか瀬戸大橋経由の鉄道くらいしか移動方法がありません。飛行機は手間が多いので論外として、移動方法を比較すると一応新幹線も時間面では勝負になります。それでも料金が3倍くらい違うんだったら候補にはならなそうだね。フェリーを使っても案外バスと時間が変わらないんだね。乗り換えの手間を考えるとバスの方が有利にも見えますが、金額面では南海の方が安いので徒歩でなら良い勝負ですよね。南海もそれを考えて料金を設定しているように見えます。あとは経路上に自分の家があるかどうかかな。大阪南部からなら圧倒的に南海の方が便利ですが、神戸方面からだとバスの方が間違いなく便利ですね。少しして和歌山港に入ってきました。和歌山港は紀の川の河口に位置する港です。港周辺には製鉄所や大規模な化学工場があるので、工業港という性格が強いように見えます。ゆっくりと向きを変えて船は着岸にかかります。バックで着岸なんだね。船首から車を積み込んで船尾から下ろすスタイルみたいです。和歌山では逆から積むんだね。ロープがかけられていきますね。順調に着岸となりそうです。ボーディングブリッジがかけられていくみたい。構造は徳島と同じみたいですね。ですが下船口の場所が後ろと少し異なっています。船をつける向きが違うのでその影響なんでしょうか。船を降りてきました。この後は接続する南海電車に乗って難波まで向かいます。
南海フェリーの和歌山港は南海電車の和歌山港駅と連絡通路でつながっています。少し距離はありますが、道一つで連絡できるのは鉄道連絡線の良いところです。船の連絡通路ってどこも長い気がするよ。でも動く歩道があるのはありがたいよね。もたもたしていると乗船のために逆方向に運転されるので気をつけないといけません。南海と四国ってあまりつながりがあるイメージがないよね。確かに、どちらかというと和歌山南部のイメージだよね。正直経緯が難しいんですよね。関西から四国へのアクセスとして、和歌山と徳島を結ぶ旅客線航路は古くからあり、関西汽船や共同汽船などが徳島と関西を結ぶ航路を運行していました。当時は和歌山側の港は府家港、徳島側は小松島港と違いがありますが、関西と四国を結ぶ最短経路として長く活況を呈していたようです。1903年には南海本線は和歌山市駅まで延伸され、関西圏から和歌山までの鉄道連絡網になっていたと思われます。1951年に関西汽船が府家、小松島航路から撤退するのを契機に、徳島航路を南海グループの南海汽船が引き継いだことが南海フェリーの始まりと言えます。1956年に和歌山港線が開通して和歌山港発着の航路が開設され、現在に至るといった感じですね。当時は明石海峡大橋がなかったから需要もあったのかな。他の航路もそうですが橋の開通はかなり影響があったみたいです。ホームに着きました。この駅に8両編成の列車がいるのは迫力がありますね。船との接続列車は難波行きの特急サザンです。この列車は半分の4両が指定席になっている特急です。一部特別車的なやつだね。せっかくなので今日は指定席を取りました。早速乗車していきます。ドアが折り戸なんだね。全体的に古さを感じますね。おお、しっかりした座席。古さは感じるけどちょっと高級感もあるね。船移動の乗り継ぎでゆっくりしてもらうための配慮でしょうか。特急の風格を感じる座席ですね。乗ってきた船に別れを告げ、列車は出発します。駅から船が見えるのは良いね。和歌山港線は和歌山港の臨港部を走る路線で、路線のほとんどを県が保有しています。1956年の開業当初は現在よりも内陸側に和歌山港駅があり、1971年のフェリーターミナル移転とともに現在の場所に移動しています。昔は貨物輸送などのための線路もあったようですが、ほとんど貨物輸送は行われなかったようで、現在は廃止されてフェリー連絡のための路線という役割のみになっています。ちょうどこの辺りが旧フェリーターミナルのあった辺りだね。建物が新しく建っているので痕跡はなさそうですね。少し広い敷地が名残かな。少し進んで和歌山市駅だね。南海の車両基地が見えるね。和歌山市駅は南海本線の終点なので大きいですね。新しそうな車両が止まっていますね。自動運転の実験をしている8300系でしょうか。奥にはピンクの列車も止まっているよ。めでたい電車ですね。加田線の魅力を伝える車両のようですが、和歌山港線でも走るようです。和歌山市駅を出ると電車は紀の川を渡ります。奈良県では吉野川って呼ばれているんだよね。徳島の吉野川と名前が被るので面白いです。地形的にも紀伊水道を挟んで対になるような形なので特徴的な場所ですね。三崎公園駅を発車してもう少しで海が遠くに海があるけどあまりよく見えないね。そこまで遠くはないのですが、車窓的には微妙ですね。今度こそ。やっぱりあまり見えないですね。海沿いの線路ってこういうところ多いから仕方ないね。おお、この辺りなら海が見えるんじゃない？確かに、さっきより見えるような。穏やかな海です。奥の島は淡路島かな。なんとなく見えるね。少し進むと空港線の線路が近づいてきました。大阪に入ったと思ったらすぐ住宅街だし、やっぱり大都市なんだよね。その割には電車空いているね。10人くらいしか乗っていないんじゃない？指定席に乗っているのいうのもありますが、フェリーを使った鉄道連絡の需要がそれほどないのかもしれませんね。
この電車は指定席を4両もつないでいるので、混む時は混むんだと思いますがどうなんでしょうね。ここから空港の利用客も来るだろうし、少しはお客さんも増えるんじゃないかな。どうなんでしょう。難波まで行く場合は南海が乗り換えなしで迎えるので便利ですが、大阪駅方面に向かう場合は JR の方が便利ですので、そこまで乗り継ぐお客さんがいるとも思えないんですよね。乗客目線だとしていた方が嬉しいですが複雑ですよね。南海本線って大阪と和歌山を結んでいるけど、隣の阪和線も大阪と和歌山を結んでいるでしょ。いかにも私鉄と JR の競合区間って感じだけど、先にできたのってどっちなの？最初は南海ですね。1885年に難波から大和川までが開業して最初の路線が営業を開始します。その後少しずつ路線が延伸され、明治のうちに和歌山市まで開通します。1911年には全線の電化まで完了しています。一方の阪和線は1929年に天王寺から泉府中間が開業。翌1930年には和歌山駅まで全通しています。1994年には関西空港の開港に合わせて空港線が開業して、現在に至るといった感じです。南海って明治からある鉄道会社なんだね。合併や買収などもありますが、国内でもかなり歴史のある会社ですね。列車は住之江検車区を通過しています。ここは高架の車両基地なんだね。南海本線の高架化に合わせて1980年に高架化されたそうです。ここから難波までは線路も複々線になります。いよいよ本格的に都市部だね。難波までやってきました。難波駅は関西の私鉄ターミナルらしい等端式ホームの駅です。ポイントを通過してだんだん線路も増えてきたね。駅の配線は9面8線で、阪急梅田駅に次いで大きいです。行き止まりの駅だからゆっくりホームに入っていくね。じらされているみたいでちょっともどかしいです。降りてきました。すげえ遠い。指定席車両は和歌山側に連結されているので難波では歩きますね。端から端を直通する列車だから仕方ないよ。複々線だからか、もう隣に列車が到着したみたいです。うさぎちゃん、お昼はどうするの？せっかくなので南海そばにしましょう。かけそばだね。美味しい。味は普通のかけそばですね。手軽に食べられるから駅そばは便利だね。今回はこれでおしまいです。ご視聴ありがとうございました。